新たな人生のステージを迎える愛子さまが3月27日に奈良県の神武天皇御笹を訪れました。その日、穏やかな光が降り注ぐ中、愛子さまは駅に到着し、県知事をはじめとする多くの人々に歓迎されました。駅周辺では愛子さまを一目見ようと集まった観光客たちは、その優しい笑顔と手振りに心からの感謝を示しました。神武天皇御笹への道中、愛子さまは参拝のために適した装いに身を包みました。黒の帽子と淡いグレーのロングドレスを身にまとい、厳かな足音で境内を進まれました。